花ポダンギスダクティロセロスは卵化植物の一種。葉は左右から扁平な断面葉で、花は巨が長くて丸っこい。本種のみでポダンギス属をなす。茎の先端が伸び続ける単形性の卵であり、茎は短く詰まる。葉は左右から扁平で細長くて、先が尖り、長さ4から8センチメートル、鎌型で4から10枚を線状に広げる。葉の基部には、 短い幼少がある。花期は春から夏。花形は長さ5センチメートル前後と葉より短く、その先端に10個前後の花を蜜につける。花形は一つの茎から1から3本生じる。花は白の半透明で半ばまで開いて、内側の薬房の緑が透けて見える。学編、側花弁は短く、いずれも長大円型で、花びらの方が幅が狭い。 神弁は丸く、下部は環状で長い虚に続く。虚は先端が丸く膨らんで2個の突起があるという変わった特徴を持つ。花粉界は2個が別の枝につく。族の学名の由来はギリシア語のポドスとアンゴスに由来し、虚の形が足を思わせることによるとされる。西アフリカ及びタンガニカ、ウガンダ、アンゴラで熱帯ウ林ンに生育する。 ポダンギス族は本種のみの単系族であり、アングレカム族に近縁なもので、ボロイシエラ、ダイヤフォンスに類似したものである。巨の特徴などから別族となっている。園芸用に栽培され、洋ンの一つとして扱われる。ただし、一般に普及はしていない。記載は、種として、園芸植物大辞典に p 百五十九から2560、唐沢監修、P。 554園芸植物大辞典に P2960 園芸植物大辞典に P2959 ありがとうございます。